こんにちは、すいです。今回ですけども、ブッシュボックスの焚き火台でちょっと焚き火をしてこようかなと思います。一応デイキャンプっていう感じなんですけど、かなり軽量化といいますか、荷物は持ってかないような感じでやっていこうかなと思います。到着です。今日の荷物はこんだけ。あ、いいじゃん。超いいじゃん。ふぅ。